韓国から指名手配されてます日本国民党代表鈴木伸之です。今日ねこの新小岩公園来てます。今日からアメリカンフェスやってます。キャロルとかね、いろんなそういうあのメンバーをね、ナンバーやってるところです。今日のねあの外国人犯罪についてのお知らせなんですけれども、まあ、トルコ人のここへ来てね東京や埼玉で、ロマンス詐欺、これがちょっと流行ってるらしいんですよね。なんで東京埼玉っていうかっていうと大分ね、まあ、はっきり言っちゃうとね。でそれでまあ僕のイベントなんかにも参加してくれてる人いるけど、まあ、ちょっとエキゾチックな顔をしてかっこいいでしょ。だから日本の女性がね声かけて、お金ないんだと、こういうコロナ情勢で困ってんだなんて言うと、じゃあ助けてあげようかというふうに、ね、なって、騙されてお金を取られるという事犯が増えてるらしいですよ。で特に中東情勢が不安定でね、でトルコから日本に来て前は難民申請できたと。でところが最近はそういう難民申請というのはもういい加減にしろっていう日本政府も状況ですからね、そうなると日本に来て日本の女性をねうまく騙して金も取って、日本にいる手をかね、まあ、それで結婚なんかできたら日本に入れるわけだから、まあ、日本の女性をちょろいと思ってるのかトルコの男がかっこいいのかそれはあの人によっての判断あるけれども、こういう詐欺の手口がね非常に目立つようになっているということは皆さん気をつけてください。日本の女が軽く、まあ、トルコ人の手玉に取られるなんてこんなことあっちゃいけないですよ。日本豊かだから懐に入ってる金をねむしり取ってやろうなんてそんな考えのやつ多いからね、皆さん気をつけてください。